予選を明日に控えて体調も気にせず食い散らかす貴様らとは志が違う。潔癖で人が作ったものを食べられないだけなんじゃ。よっしゃ、俺の勝ち。100年早えよ。聖吾、お弁当作ってきてるから食べたかったら食べていいよ。